皆さんこんにちは、怪獣イラストレーターの忍斎でございます。今日は今回は久しぶりに、ライブペイントをしていきたいと思います。じゃあ早速行きましょうか。今までずっとゴジラ怪獣を中心に描いていたんですけど、今回はオリジナル怪獣をちょっと描いていこうかなと思っております。オリジナル怪獣といえば5月の9日から12日までここのギャラリーさんで私の展覧会をさせていただきまして、その時は私が、今まで考えてきたオリジナル怪獣たちをこう中心に展示をした次第でございますけれども、今描いてるやつは私が一番最初に考えた怪獣のバジュラっていう名前の怪獣ですね。バジュラは属性は雷タイプですね。口から雷の光線をグワーって吐きます。展覧会でもバジュラの絵何枚か出しましたね。名前の由来なんですけれども、私仏像がとても好きで、特に東大寺の南大門に安置されている金剛力士像が一番好きなんですけれども、その仁王様が持っている武器がですね、金剛杵っていう武器なんですね。ここはちょっと縦だから、ちょっと座りながら描くのがきつい。で、その金剛杵っていう武器があるんですけれどもね、それが古代インドの言語のサンスクリット語っていう言語ではバジュラっていうんですよね。本来の意味はダイヤモンドっていうものを表す言葉なんですけれども、金剛杵というのはダイヤのように固く、ありとあらゆる悪を打ち砕くという、そういう意味が込められております、ね。仁王様の他に太釈天さんがね持ってたり、他の仏様も結構持ってらっしゃる方が多いんですけれどもね、主に密教の宝具としても使われる武器なんですね。ですからこのバジュラのこの頭に生えてるこの角、これもその金剛杵の一種である三股杵という武器を、モチーフにしております。完全に私の趣味全開っていうね。でなおかつこのバジュラという怪獣はですね、女子高生が変身するんですよ、ね。今まで怪獣をね、怪獣と女の子の関わりっていうのはいくつかいろんな作品でも取り上げてこられたんですけどね、例えばモスラのね、小美人とかね、平成ガメラシリーズの長束を持った女の子とかね、あとは私が一番好きなのはその平成ガメラシリーズに出てくるガメラ3イリス覚醒 の、イリスと
綾菜の関係性が結構私は個人的に好きなんですけれども、こんな感じでこう怪獣がと女の子がこう対話したり、対話したりね、こう怪獣、女の子が怪獣をこう召喚したり、まあ、今度のゴジラキングオブモンスターズでもなんかそういう感じの役割の、ね、女の子が出てくるというらしい。しかもその子が主人公じゃないかっていうね、そんな感じですけれども、まあ、そういうわけでこう怪獣と女の子、ことに女子中学生、女子高生との関わりっていうのはね、いろいろ作品で描かれて、このバジュラの考えるときもね、最初はなんかバジュラ神を祀っている神社の巫女がこう、ね、バジュラを召喚できるようになるみたいな、そんなことを考えてたんだけど、いやでもちょっと待てよと思って、私怪獣が好きすぎて怪獣になりたいって願望が常にありましてね、ライスは怪獣に転生して街を破壊してみたいなとか思っちゃってるんですけどね、それを生かしてこうなんか怪獣に女の子が変身するっていうのはありだなと思いまして、それでこういうね設定を考えてみたんですけど、あちょっとでかすぎたかなで人が変身するのでね、指は5本にしておりますね。そうなんです、人はですね、そこは5本じゃない、いろいろ設定的にやばいでしょうけどね、怪獣に変身しちゃう女の子が、しかもある日突然そのね金剛杵というものを手に入れまして、その力でバジュラに変身し、そして戦うとね、その頃にちょうどとある封印が解かれてしまいまして、そこからまがまがしき者どもがこう復活をして遂げてしまうんですけれどもね、でそのまがまがしき者どもが、まあ、世界中というか街を襲ってね、こう街を襲って、まあね、街を破壊し、とんでもない最悪を引き起こすということなんですけどね、そんな中主人公がそのバジュラに変身するという能力に目覚めて、そして悪い怪獣たちと戦うという内容にする予定でございます。どうしようかな、そういう内容にして、でまあこのでも最初からバジュラはこういう姿では、こういう、ね、角が参考書みたいな形になっているわけではなくてですね、最初は、まあ、この真ん中の角一本だけなんですね。なんでかっていうとこう、まあ、最初はこう不完全な状態なんですよ。それがこう主人公の精神的なね、こう成長に応じてどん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 大きくなっていくっていうことを、まあ、テーマとしてねやっていきたいなと思っているんですね。主人公とともにバジュラが成長していくんです、ね、そういった、まあ、アイデアとかもこの間の展覧会でね来てくれたお客さんのふとしたこう発言で、ああそれもありだな、あそれいいなと思ってね、じゃあもうぜひそれは取り入れてみようというふうにして取り入れてみたんですけど、そんな感じでこう、ね、展覧会を
定期的にこうやって開くと、それまでに作品をしっかり作っておかなきゃっていう風な気持ちにもなりますし、あとはね、その実際に来ていただいて感想とかね、いろんなご意見とかをねこういただけるっていう、でそれがまた次の制作の糧になるという、まあ、SNS に、ね、結構私作品とか上げているんですけれどもね、それとはまた違った生の声が聞けるっていうのが一番の魅力なんですよね。そうです、そうです。ですから本当にこの間の展覧会で、ね、本当いろんな方に来ていただいて、まさかね、東宝の特美で長年ね、活躍されたミーケットシオさんがいらっしゃると全く思っておりませんでね、いやあの時は非常にびっくりしましたし、そして私のね、まあ、絵を見てこういろんなアドバイスをくださったので本当にためになりました。いやとね、ありがたいことです、本当にありがたいことです、まあ、今年は結構ね、ありがたいことをいろいろと忙しくなる見込みで、ツイッターでもツイッターやフェイスブックでも申しました通り、私、ね、ご縁をいただいて7月にの、12から14日だったかな、アメリカのシカゴで行われる G フェストっていうイベントに行くことが叶いまして、今はもうそれに向かって、まあ、その他にもいろいろね、いろいろいただいてるお話があるので、それもしっかりこなしつつですね、それに向かって今一生懸命準備をしているところでございます。そう、ちなみに今どういう図を描いてるかといいますと、バジュラがですね、最後必殺技があるんですよ。私必殺技っていうのがすごく好きで、必殺技にはとことんこだわりたいというものがあるんですけどね、こうバジュラが最後敵に向かって胸の部分がバッと展開しましてね、こう熱線をこう今にも出そうとしている、そういう図を今描こうと書いております。胸から熱線を出すってね、私好きなんですよね。これも展覧会でもお客さんとも何度かお話ししたんですけれども、なんかこうね、胸とか体の中心からこう熱線を出すってなんかすごい究極感があるんですよ。例えばね、前例はいろいろありますけれども、例えばガメラ2でね、ガメラ2レギオン襲来でガメラが最後レギオンに向かって地球上のマナーを全部集めてウルティメートプラズマをねお腹から出したりとかね、あとはゴジラ対メカゴジラ2002年3年の2部作の作品でメカゴジラキリュウがね最後アブソリュートゼロっていうもう超かっこいい武器を放つんですよ。それが、まあ、絶対零度っていう意味で絶対零度の氷のビームでこういかなるものも一瞬にしてこう氷にして砕いてしまうっていうそういう武器なんですけどね、それもこう胸から出すものなんですけれども、まあ、そういうのだったり、なんかそういうこう体の中心からビームだったり武器を必殺技を出すっていうのはなんか究極な感じがするんですよ。特に胸というのはまず心臓がありますからね、心臓っていうのはやっぱり命とかそういうのに直結する場所でございますからね、そういうこう究極っていう感じを表すには絶好の場所なんですよ、ね、でしかもそこにね、例えばその武器を使えばこう、ね、体力を著しく消耗してしまって命の危険性があるとかね、そういう縛りみたいなのがあるとさらに燃えるたちなんですよ、ね、もうそういうの大好きなんですね。まあ
ね、オリジナルの作品のいいところっていうのはこう自分のそういう好きな部分をこうガンガン入れても決して問題ないというところですね。そういう魅力があると思うんですもう、ね、その必殺技を出すときは、ね、第三の目がこうやって開くんですよ。第三の目がそうこうやってね、そう第三の目が開いて覚醒するんですね。そうだいたい仏像とかにも、ね、特に密教 の, 仏様とかには必ずと言っていいほどは第三の目がある場合が非常に多いんですよね。不動産にはなかったかな、あったよ、まあ、ちょっとあやふやですけど、そうこの間、今ちょうど東博でですね、東寺展っていうのをやってるんですよ。京都のね、東寺に普段はお祭りされている仏様が一堂に会する展覧会なんですけれども、そこが、まあ、確か6月の頭ぐらいだったかな、6月ぐらいまでやってるんですね。それにこの間行ってきまして、いろんな当時に安置されている仏様を見てきたんですけれども、まあ、当時はその前にも何度か1回か2回ぐらい行ったんですね。まあ、その時にね、立体曼荼羅っていうのをね目にしたんですけれども、今回の展示ではその立体曼荼羅の仏様がこう後ろからでも見られるんですね。すごく面白いんですよ。こんな感じになってるんだっていうね、いろんなこう発見があって非常に面白かったんですけれども、ぜひもしご興味のある方、まだやっておりますのでぜひ行ってみてください。いやー、本当素晴らしかった、ね、ただその時行ったのはちょうど平日だったんですけどね、平日にもかかわらず非常に賑わっておりまして、入場するのに10分待ちぐらいだったような気がします。結構平日でも賑わっています。結構ね、上野の展覧会見ると面白いですね。私はまずこういうのをしてたからですけど、ね、展覧会で私今回初めての試みで色紙をね販売したんです。こうお客様が、ね、こんな怪獣が見てみたいとかそういったご要望に応じてオリジナルなんですけれども、こう1枚1000円で色紙を今回販売したんですよ。で結構そんな中でこう自分が普段思いつかないようなようなネタとかねアイデアとかを結構お客様がこう考えて こんなのを見てみたいとかいろいろ言ってくださいましてね、自分が普段描かないような怪獣をたくさん描かせてもらいました。いや本当面白かったですね。例えばなんか夢にこんな怪物が出てきた、こんな姿でこんな風な感じでこんな風な鳴き声でみたいな感じでこう、ね、そういったものを怪獣化させたり、あと自分の飼い猫の写真を見せてくださいまして、この表情を怪獣っぽく描いてほしいって言ってくださいましたり、あとはなんだ、あとスイーツを怪獣っぽく描いてほしいとかね、なんかいろいろあったんですよ。いやー本当面白いなと思いましてね。そうそうそうなんですよね。ここをね中にこうやって
光があるんですよ。ここがね。最初に光を描かないと後でね、あれどっから光が漏れ出てるんだってってありふり、あれってなってしまう。何の話をしてる？あ、そうそうそう、色紙の話でしたね。そう、で色紙でスイーツを怪獣っぽく描いてほしいとか、あと他には中にはコイスっていうキャラクターがどうもいるようで、なんかデザフェスとかで結構人気らしいんですよ。私も実はその時初めてコイスっていうキャラクターがいるってことを知ったんですけれども、その可愛らしいソフビを持ってきてくださいましたよね、お客様が。これをなんか怪獣っぽく、怪獣もうなんかね、かっこいい怪獣っぽく描いてほしいとかっていうのがありましたのでね、描いたりとか、なんか本当いろんな、なんかオーダーが多数いただけたので、いや面白かったな面白かったです。おかげさまであんまりちゃんと数えてないんですけども、だいたい20枚ほど書かせていただけたので、ちょっとこれは次の展覧会でもちょっとやってみようかなとか思ったりしております。次はもっとね、もっと皆さんの皆さんのご要望に沿ったもっとかっこいい怪獣が描けるように、その間にしっかり修行を積んでですね、もっといいものを描けるように、ね、展示内容ももっとかっこいいものが描けるように、そういう風に目指していきたいと思います、はい。最近の私といえば、もうまずはもう5月31日に公開されるゴジラキングオブモンスターの公開がもうとにかく楽しみでしょうがなくてですね、もう毎日のように、ああ次のゴジラどんな風になるんだろうといつも考えて生きております。いや本当にね、もうこの映画は本当に制作発表がされたっていうのを聞いた時からもうずっと楽しみにしていたので、もう何しろ前作のね2014年のゴジラが非常にもう私はとっても好きな作品なので、本当にもう続編はどんな感じなんだろうってね、ずっと楽しみにしてたんですよ。でなんかもうねデザインとか見て、かもうゴジラやねモスラとかラドンとかね、キングギターとかかっこいいなって思いますしね、もうゴジラのデザインとかも前よりもこうもっと洗練されてね、かっこいいデザインになってるんですよね。もうめちゃくちゃかっこいいってなって、いやーもうほんともう
楽しみでしょうがない。早く早くあのね席の予約画面出ないかなとかね思っています。残念ながらジャパンプレミアは当たらなかったんですけどね。もうその分当日でしっかりこうもうね骨身にしみるまでこうずっと楽しんでいようかなと思います。ね、もう今もうゴジラ関連のツイッターもなるべくこうまっさらな気分で見たいんですよね。あの何もなるべく、ね、極力情報は入れずにまっさらな気分で見たいんです。だってねあの2014年のゴジラとかあとシンゴジラもねそういうまっさらな気分で見たからこそもうそこで初めて見た時に得られたもう衝撃とかもものすごいものでしたからまたそういう気分を味わいたいんですよね。だからもうなるべく情報は入れないでもツイッターとかもぶっちゃけあのゴジラの関連のワードとかも全部ミュートしてるんですけどね。そうそんな感じでなるべく情報は言えないようにしております。全ては5月31日に初めてねその衝撃と出会うまでにずっと撮っておくんです。予告もねたくさん公開されてたり新映像が出てたりあの、ね、シネマトゥデイがあの記事を出していたりいろいろこうねあのゴジラ関連非常ににぎわっているんですけどそれは全部あの見てからね、読んでみたり見てみたりしようかなと思っています。本編まず本編を見てから次にね、まあ、2回目を見るときにこう参考にするためにこう、ね、いろんな記事を読んでみたりしています、ね、とか言いつつモナークの特設サイトは時々覗いてはいるんですけどね。あそこはあのサイト面白いんですよ。あのモナークっていうね特殊捜査機関っていうのが劇中で出てくるんですけどもそれはあの2014年のゴジラでもね出てきたんですけどもそれはあの何をするかっていうとゴジラとかゴジラをはじめとしたね地球上に生息する怪獣をあの調査してそしてなおかつあの怪獣と人類のねこう、まあ、どうやってこう共存するか、まあ、そういうのをこう、まあ架け橋になるような怪獣と人間の橋渡し役を担うようなそういう組織なんですよ、ね、ですからまあ当然あの署員たちはもう怪獣に詳しくまあきっと怪獣が好きなんだろうね。きっと怪獣が好きな人たちばかりです、ね、芹沢博士とか芹沢石郎博士とか、ね、サリー・ホーキンスが演じたビビアン・グレム博士とかが所属しておりますけどね。私もモナークに入りたいなとかねもう何度思ってることかねえもうモナークも入所面接会場はどこですかってね聞きたいぐらいです、まあ、そこがね今回も活躍するんですけれどもそこまあレジェンダリーがね出してるサイトなんですけど、まあ、そこの公式サイトでまあ、今ねこうゴジラやモスラやラドンや ましてキングギドラなどのいろんなこう怪獣たちの、ね、居場所が実は分かっちゃうんですよね。そう、まあ、もちろん架空のものですよ、まあ、本物だったらねだいぶ世界は混乱を極めるでしょうけどあくまで架空のものなんですけどね。それで例えばゴジラ、まあ、GPS で分かるんですよね。ゴジラが例えば今日見たものですとね確かチリとかあっちのチリじゃないブラジルの近くにいましてモスラが確かチリのあたりにを飛行してましたね。でラドンはどこだったかな。ラドンは確か南極の近くにおりましたね。そしてキングギドラはですねヨーロッパの北の方におりましていやとっても見てて架空のものだって分かってるんだけどなんだか臨場感があってねすごいもう怪獣好きとしてはワクワクする内容ですのでぜひ怪獣に興味がおありでしたらねゴジラキングオブモンスターズに興味がおありでしたらですね Google でモナークと
調べていただいてですね、検索していただくと、おそらくサイトの URL が出てくると思いますので、ぜひご覧になってみてください。さっきからずっと怪獣の話ばっかりしてます。そりゃそうだよ、怪獣の絵描いてるから怪獣の話ばっかりして、きっと怒られないと思っています。そう、これね、金剛書は角になってるんですよね。久しくと言いますか、ずっとね、私が最近このライブペイントで描いたものですと、まずモスラ、ビオランテ、そして2月14日に川石哲也先生と一緒に描いたゴジラとメカゴジラの絵、ずっと横の紙を横にして描いてたんですね。で、今回はちょっと久しぶりに縦で描いてみようかなと思って縦にしてみたんですね。縦だとこう背がね高いから座ってずっと描いてるのが大変なんですね。時々顔とかは立ち上がって描かないと手が届かないというね。そうなんですね。そう、私はいつもね、こう口の中の質感がね、割とこだわりたいんですよね。こう舌の厚みとかね、こうちょっとこう粘膜感とかね、そういうディティールにこだわってしまう方ですね。やっぱそこが一番こう生物として説得力がもたらせるわけじゃないですか。生物らしさとかね、リアルさ、生々しさ、そういうものが一番出せる部位だと思うのでね。だからそういう口の中も結構ね、こだわるたちです。だからこうやってね、こう描いた時にこうやってちょっとよだれがこう糸を引いてたりとかね、まあ、そういうディティールをこう施したくなってしまいます、ね。まあ、そういうのを描いてる時は一番楽しいんですよ。もう、ね、そう、これがバジラの肩に生えている角です。今度 G フェストでアメリカに行くんですけれども、実は私アメリカ初めてなんですよ。そう、外国自体は高校の時に学校の研修旅行みたいなので、カナダにね2週間ほどホームステイをしたことはあったんですけどね。その後大学に入って春休みだったかな、うちの祖母と一緒にイタリアに大体9日から10日ほどツアー旅行に行ってきたぐらいなんですよね。で、まあアメリカに行くってなって、パスポートがね、ちょうど学生の時に作っていたやつがあって、それがちょうど期限が切れていたので新しく作り直してね、今度は10年ものにしたんですけれども、まあこれがまたね、次10年の期限が切れてね、新しく作る時に一体どれほどね、私のこのパスポートのスタンプを押す欄にどれほどのスタンプが押されてるか楽しみでしょうがないです。まあたくさんスタンプが押せるようにね、精力的に活動をしていきたいですね。スタンプってね、結構旅行のね、パスポートの入国管理局のスタンプって国によってやっぱ微妙に違うんですよ。うちの祖母がすごく旅行が好きで、前に何度か昔のもう期限が切れてしまった昔のパスポートとか見せてもらったんですけどね、
本当国によってね形とかねデザインがね微妙に違ったり、あとしかも必ずしもね、あの必ずしもページ順にあの押されないんですよ。なんかなんだか知らないんですけどね、ランダムに押されるんですよね。それがなんか面白いなと思ってね。それはきっとあの入国管理局のね、入国審査のあのお兄さんお姉さん方が、まあ、またおじさんおばさん方がねこう思いついたところにポンって押すんでしょうけど、なんだかそれが面白いなって思って見ておりました。そろそろぼちぼち出来上がる頃でしょうか。時々こうやってね整えないといけないんですね。あ、今何時でしょう。もう8時です。はい本当はこの世田谷ウェブテレビ30分枠の番組なんですけど、毎回ついついこうあのオーバーしてしまって、本当に233さんの方には申し訳ございません。もうついついですねこうあのついついこういろいろ書き込んでしまいましたね。あの30分オーバーしてしまうんですよね。でもなるべくこうね早く丁寧にかっこよく書けるやるか、そこはやっぱり私の、ね、技量が、ね、まだまだだから、何でしょう、もうちょっとねあの早く綺麗にかっこよく書けるように頑張ってまいります。30分以内にしっかり収められるように。よし、さあさあ、で言いつつも実はぼちぼち終わりそうなんですけどね。ああどうしよっかな、ね、ちょっとこのね目の縁にこう影を入れるのが好きなんですよ。そうするだけでこう一気にこう目力がねアップするような感じなんですよね。これはあのこういうことをよくやっていらっしゃるのは漫画家の梅津和夫先生なんですよね。私はあの梅津和夫先生の漫画がすごく好きで、あのもう中学校の時によく実家で読んでたんですけど、というのも実家にですね梅津和夫先生の漫画がたくさんありましてね、そうたくさんありまして、それをこう特化引っかり読んでたんですけど、まあ初めて、先生の漫画を読んだ時の衝撃はもうすごいものでしたね。目力超、ね、激画タッチな感じがすごくかっこよくて、あこういう絵が描けるようになりたいって言ってね、そっからなんかちゃんとそれまでお遊びとか落書き程度だったんですけど、そっからちゃんと絵を描くようになったと言っても過言ではないと思います。よし、どこに名前を書けばいいのかな、はい、そう、はい、というわけでベラベラ喋ってましたが、いよいよぼちぼち終わりということです。今日は2019年5月の23日、
はい、というわけでございました。今回はオリジナル怪獣を、書かせていただきました。今後も私が考えたオリジナル怪獣を随時、まあ、不定期ではありますがライブペイントにて書かせていただきたいと思っております。ではまたお会いしましょう。ギャオー。